クール部代表の水野です。今回はこちらの僕の著書から堀田さんにした大人ガーリーなポニーテールを解説していきます。低めなので大人っぽいんですけど、クルリンパのねじれが重なって少し可愛さがあるヘアアレンジですので、ぜひ試してみてください。まず遅れ毛を適量残しまして、後ろですね、後ろで真ん中で2つに分けるんですけど、この時に真ん中で綺麗に分けすぎるとこういった感じでクルリンパのラインが出ますので、ちょっとざっくりですね、こういう感じで適当でジグザグでいいので、こういう感じで2つに分けます。それではクルリンパしていくんですけど、ポイントはどちらかというと真ん中に寄せることですね。両端だとどうしても間が空いてしまいやすいので、真ん中に寄せてくるりんぱします。でどうしても髪の多い方は広がってしまいますので、ゴムのところを持って毛先を引っ張って順番に引っ張っていくと徐々にこういった感じで締まります。これを両方していきます。で逆側もくるりんぱします。こちらもしっかり広がったら引っ張って直します。これでこういう感じですね。ここも隙間空いてなくて、この両端も広がってなくて、バランスのいいシルエットになります。これで全体的にほぐしていきます。それではクルリンパをほぐしていきます。ほぐす毛束は少量つまんで徐々に力を抜きながら、外側肉に従って毛束が細くなるようなイメージです。そしてほぐすところとほぐさないところをつけて、こういった感じで立体感をつけます。こうすることでスタイリング剤などに頼らなくてもツヤのある綺麗なシルエットになります。このようなイメージです。で最後にこのゴムリボンをつけます。でゴムリボンはこのモチーフをこういった感じで親指で押さえて、ゴムでこのようにつけるとモチーフが裏になったり横になったりしませんので、一回で綺麗につきま す, です、ね、これで少し毛先とくれ毛を両方巻いていきます。毛先はまずこのようにざっくりでいいので大きく内巻きにします。これがベースのカールになって、次に表面の髪ですね、表面の髪をこのように細く取って強く巻きます。これで下のざっくりなワンカールと上の S カールが重なって立体感が出ます。これを 2,3 箇所表面していきます。これだけで十分立体感が出ます。最後に遅れ毛を巻いていきます。遅れ毛はクルリンパで少しガーリーな雰囲気ですので、今回はフォワード巻きをチョイスします。このような感じで2箇所ぐらいに分けて巻いた後すぐにほぐすと柔らかい質感になります。完成しました。ポイントは2つあって、1つ目はこのクルリンパの持っていく位置ですね、真ん中に寄せてすることでこの間が開かないことですね。で2つ目はクルリンパがどうしてもこの量が多い方は広がってしまいますので、しっかり毛先を持って毛先を引っ張って補正してから作り込むっていうことですね。このような感じでシンプルなプロセスで可愛くっていうのをコンセプトに動画作りをしています。チャンネル登録していただければ嬉しいです。ありがとうございました。